み、ナオミ、すまない。お前を助けてやれなかった。俺のせいだ。俺はどうすればいい？篠原、お前まで。くそ、なんだよ、なんなんだよ。なんで俺たちが死ななきゃいけないんだ。返せよみんなを。ちくそ、ちくそ。ゆか、しまった、あいつ一人にしたままじゃないか。確か渡り廊下で小便するって一人で行かせたんだ。待ってろゆか、お前まで失ったら。確か1階から渡り廊下に行けたはずだ。廊下がない。なんだこれは。なんで壁が。さっきはこの先に別館が。なんだよこれ。ゆか、ゆか、いい加減にしてくれよ。喪失感に打ちひしがれた俺は立ち上がる気力をなくし、その場にただ座り込んでいた。どれほどの時間が経っただろうか。突然校舎が大きく揺れ始めた。また地震か。畜生。しゃがんでても仕方がないか。ゆか、きっと助けに行くぞ。待っててくれ。何でもいい、別館へ行く方法、手がかりを探すんだ。
は篠原の携帯じゃないか。篠原、すまん篠原、勝手に呼んでしまった。落ち着いてくれ。大丈夫か。助けて。前歯が折れてる。尋常じゃないな。俺は如月学園2年の持田っていうんだけど、君は？私は脈断高等学校2年桐崎東子。そうか、君はどうしてここに？インターネットにあったおまじないを試したら、みんなここに。おまじないか、同じだな俺たちと。最初みんなで一緒にここ出ようって、そしたら友達の一人がゆうやがおかしくなって急に友達を階段から蹴り落として、笑いながらその死体をもてあそび始めたの。私必死に逃げてきた。なんてことだ。来る、みんな来るちゃうんだ。誰も信用できない。離れろ、向こうへ行け。分かったよ、とにかく落ち着いてくれ。離れろ。ハサミを持ってる。町田くん！
やばい、血が止まらない。いってえ、動脈切ったか。死ぬぞ、これ。痛い、痛い。落ち着いてくれ。さっき話しただろ。今日の宿題も終わってないのに殺されて止まるか。この子ハサミを持ってる。町田くん。うっ、ごめんなさい。刺されたのか、俺は。いや、大丈夫みたいだ。なぜだ。篠原、お前が…大丈夫ですか？ふざけるな！こんなハサミ、どこから持ってきたんだ！共に話ができる状態じゃない。ユイ先生に会いたい。町田くん。
大丈夫？ユイ先生、よかった、会いたかったよ。私もよ。持田くん、危ないところだったわね。中島さんと篠原さんは残念だったけれど、君だけでも無事でいてくれてよかったわ。先生、よく頑張ったわね。さあ、一緒にゆかちゃんやみんなを探しましょう。先生、俺もう疲れたよ。よし、このドアを橋に使って。なんとか脱出できたわ。下、誰もいなかったかしら。痛い。右腕の骨が完全に中で折れて離れちゃってるわね。筋肉と皮膚だけでつながってる感じだわ。ひどい痛み。って、持ってないと。篠崎さん、岸沼君、無事でいてね。先生、今行くからね。生徒が話を聞いてくれない？もう私、どうしたらいいのか。教師を続けていく自信がなくなってしまいました。保護者の皆様から毎日メールが届くんです。結果の出せない教師など不要だって。担任の私を飛び越えて、いきなり副担任の君にか。私が出張で飛び回っていて、君にクラスを任せっきりにしているせいで苦労をかけてるね。すまないな。いえ、副担任としてちゃんとあのクラスを見るのが私の使命ですから。信用して私にクラスをお任せいただいているのはむしろ光栄なことなのですが、ただ最近2-9のみんなにも何を言っても冗談っぽく流されてしまうし、あまり強く言うと反発されてしまうし、多分もう私みんなに嫌われてしまっています。だけど結果は大事ですし、あの子たちには将来のためにもいい成績を取れるようにしてあげたい。いい成績を。そうすれば保護者の方も。シーシード。はい。目を閉じて、もう一度思い返してごらん。
をですか？生徒たちさ、君が毎日それこそ必死で彼らを思う気持ちに気づいている子たちもたくさんいるという事実、思い当たらないか？そうでしょうか。教師嫌いの篠崎は毎日君に質問をしに職員室に来ているし、不登校だった岸沼も週に4回以上学校へ来るようになっている。去年1年生の時には考えられなかった光景だ。生徒はよく見ている。君は嫌われてなどいないと思うよ。でもたとえそうだとしても、やはり結果が、成績が出せなければ保護者の方には納得していただけません。でないと私は教師として失格。確かに保護者側の立場としても学校側の立場としても成績評価はとても重要なものだ。しかしまあ、これは僕の考えだが、僕は結果と同じくらい、いやそれ以上に過程が大事だと思っている。生徒たちがたった3年間の短い期間でいかに楽しく有意義に過ごすことができたか、悩んで解決して成長して大きくなって卒業の時に楽しかったって言わせてやるのが、授業と同じくらい大事な教師の仕事だと思うんだ。篠崎や岸沼だけじゃない。家庭の事情でふさぎ込み気味だった篠原も中島や君と出会って明るくなった。篠原さんが？隠すのがうまいだろ、あの子は。生徒のために何ができるか、それを一生懸命に模索する姿勢ができている時点で、君は教師として合格だ。いや、君のような大人こそが教鞭を振るう場に立たなければいけない。誰にもバカにされることなんてないんだ。自信を持ちなさい。君は学生時代と本当に変わらないな。悩みがあるといつも僕のところに相談に来てくれていた。大きな目に涙をいっぱい溜めてね。まあ、あんまり気張るな、シシド。君もじっくり楽しむんだ。面白い連中と過ごせる貴重な毎日を。卒業の時に先生ありがとうって頭叩かれてみな。最高だぞ。保護者の皆さんには私から一度連絡しておくよ。わかりやすい授業の作り方はまた明日にでも一緒に考えよう。あの、先生、
ありがとうございます。ああ、嬉しいものだね。教え子に頼られるのは。